俺は人間をやめるぞ。ジョジョー、ディオブランド、君が人間をやめることを決意したことを聞いて心から悲しい。君はかつて私が出会った中で最も才能のある人物の一人です。君の知性、勇気、そして決意は私を常に感動させてくれました。しかし私はまた君の野心と傲慢さをよく知っています。君は自分の目的を達成するためには何を犠牲にしても構わないと思っている。私は君が人間をやめるとその野心と傲慢さがさらに大きくなることを恐れています。君は世界を支配しようとするでしょう。そして君の邪悪な計画は多くの人々を傷つけるでしょう。私は君が人間をやめないことを願っています。君は人間としてもっと大きなことができるはずです。君は世界に平和と繁栄をもたらすことができる人物です。どうか自分の野心と傲慢さを捨て人間として生きることを選んでください。ジョジョ、君が泣くまで殴るのをやめない。ジョナサン・ジョースター、君の怒りよくわかる。エリナを傷つけたことは許せない。しかし暴力では何も解決しない。怒りを抑え冷静に考えよう。貴様一体何人の生命をその傷のために吸い取った。俺は人間を食料とするようになり、最初のジョナサンとの戦いで負った傷を人間の生命を吸い取ることで癒していた。その俺に対しゼペリが、貴様一体何人の生命をその傷を癒すのに吸い取ったと問うと、俺は、お前は今まで食ったパンの枚数を覚えているのかと答えたのだった。まさに俺にとって、人間イコール食料でしかないということを的確に言い表した一言。同時に俺はもう人間ではないのだということを再確認させられる一言でもある。最高に、はい、ってやつだ、ああ、ははははははは。最高に、はい、ってやつだ、ああ、ははははははは。ジョジョの血を吸ったおかげで、私は最高の状態です。私は強くて、速くて、賢いです。私は誰にも負けません。私はこの世界を支配します。てめえの敗因は、たった一つだぜ、ティーオ。たった一つのシンプルな答えだ。お前は俺を怒らせた。ティーオは、翔太郎の言葉に驚き、怒りをあらわにしました。翔太郎は、ティーオの攻撃をかわしながら、時を止めた状態でティーオに近づきました。そしてティーオの顔を両手でつかみ、額に強烈なパンチを打ち込みました。ティーオは翔太郎のパンチを受けて吹き飛ばされました。そして地面に倒れ込み、動かなくなってしまいました。翔太郎はティーオの倒れた姿を見ながら静かに言いました。てめえの敗因は俺を怒らせたことだ。ティーオは翔太郎の言葉を理解できませんでした。彼は自分が圧倒的な力を持っていたにもかかわらず、なぜ負けたのか理解できませんでした。翔太郎はティーオに近づき、彼の首に手を伸ばしました。そしてティーオの首を締め上げました。ティーオは息苦しさを感じながら翔太郎に叫びました。なぜだ、なぜ俺が負けたんだ。翔太郎はティーオの叫びを聞きながら言いました。お前は俺を怒らせた。そして俺はお前を倒した。翔太郎はティーオの首を締め上げ続けました。そしてティーオは息絶えました。翔太郎はティーオの死を確認するとその場を去りました。そしてティーオの残した財宝をすべて持ち去りました。翔太郎はティーオの死で世界を救いました。そして彼は英雄として人々から称えられました。